ヘラヘラのせいなんだけど、ヘラヘラのせいで悩みがあって、初めてのテキーラが確かヘラヘラだったの。撮影かなんかで初めて1800を飲んだって、うん、実はやっぱ1800しか飲めなくなっちゃって、あーはいはいはい、そうで、それさ普通にさ地元の友達とかだったらさ1800杯ってないじゃん、そんな、だからさテキーラ行こうってなってもさ、本当に生きてるのかじゃなくてマジで1800しか飲めないのって言って友達に嫌われるっていう。あーわかる、その時期あったでしょ、うん、連れてる女みたいな。そう本当に中世だ、当人のせい。初めて1800で酔った時の次の日がスッキリ感っていう、あ、二日酔いがそんなにないよね。それにときめいちゃって1800以外無理になっちゃって、分かるわ、最悪っていう、最悪な女だと思う、最悪だと思う、あの一番最初にそれ言っちゃったからだよね。でもまずいもんそのやつ、まずいよね。皆さんも気をつけてくださいっていう。1800飲み出したら他のテキーラは飲めない、飲めない、本当に。